れや発火のリスクが低い半固体電池なのに、信じられないぐらいの低価格へ。安全性が高いのに高性能で長寿命、どんな感じ？実際に使ってみたお話となります。
ぜひご覧ください。
ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録よろしくです。